いや、本当に緊張してて、うまいことできなかったりとか、でもいろいろ楽しいんで、その充実してます。いや、今はピッチング本当に楽しいです。いや、本当に広くて、やっぱプロはすごいなっていうふうに感じました。今年の目標は、オリックスの優勝に貢献できるように、一軍で投げることです。やっぱりフォームをしっかり、確立して、コントロールのいいピッチャーを目指して、取り組んでいきたいと思います。金子投手みたいな。そうですね、ピタピタなんで。ちょっと待ってくださいね。全く考えてなかった。じゃあ、京セラドームに坊主にした僕を見に来てください。